はい、こんにちは。金持ち具店の石田です。今日はですね、金持ち具店の石田の金持ち具店の石田直也と申します。今日はですね、こちらの方の今日の話ということで、今日は、私が思う釣りのメリットとはというふうなお話をさせていただきたいと思います。だいたい5分ぐらいのですね、こちらの方のライブ動画をさせていきたいなと思います。早速なんですが、釣りのですね、メリットというふうなことで挙げられるのはどういうことがあるかなと思いますかね。で、私が思う、メリットと思うのは、想像力と判断力が鍛えられると、老化、それに引き続きという形なんですが、老化防止にもなるのかなというふうに思ってます。どういうことかというと、釣りを、してる方は結構理解されたいと思うんですが、例えばルアーですね、キャストして、ですね、どういうふうな水の、流れがあって、どういうふうな速度で、いくと、魚が釣れるかなとかいうふうなのをですね、思い描いていたりとかっていうふうなのも考えたりとかすると思うんですけども、具体的に言うと、こちらですね、試行錯誤というふうなことが挙げられると思います。先ほどちょっとルアーの話をさせていただきましたが、巻いてるスピードであったりとか、どういった魚がですね、例えばこの城が、川の方にいて、そこのね、イミテートという、捕食する魚を、ルアーを一緒にしてあげることによって釣れたりとかっていうのがあるんですね。例えば15センチくらいのこの城であるとか、イワシが釣れてるというふうにすると、15センチのルアーなんかを、一緒にですね、大きさとしてつけてあげたりとかっていうふうなことで、いろいろこう考えたりとかするたりとか、判断力ですよね。今の時期の方がいいのかなとか、河口の方に行った方がいいのかなっていうふうな、魚の動きを、行動を考えながらするといいというふうに思っています。どこで、どんな魚がいて、どんな魚捕食してるからこのルアーがいいとか、こういうふうな仕掛けがいいとかっていうのが、あるというふうなのが挙げられると思います。あとはですね、仕掛け作りというふうなところで、やっぱり自分がね、どういうふうに、例えばビーズをいっぱい入れて、カレーに目立ったりとかっていうふうな感じで、試行錯誤していくと、やっぱり釣れる確率がぐんと上がるので、基本的に、釣れてるカレーなんかでお話しすると、ある程度その、毛張りですよね、毛がついてた方が結構収容効果があったりとか、ビーズをつけてあげて、キラキラした方がやっぱり魚とかそういうのにもいいというふうに言われているので、そういった形で試行錯誤をする中で、老化防止であったりとか、判断力とか、そういった創造性が身につくというふうな中で、趣味の一つで遊びながらそういうのを鍛えるっていう意味でも、次のメリットとして考えられるのかなと思うことっていうので、今回動画を上げさせていただきました。はい、またですね、こういう形で、釣りのですね、どういうところがね、いいかっていうのをお知らせ、こういう形でご案内したいと思います。コメント欄とかですね、あと見ていただいたらいいねとかね、押していただきますと、すごく僕の方でモチベーションすごく高まって、いろんなお話ができると思いますので、今後ともよろしくお願いします。それではまた。これ、カレーの音なんだろうね。